皆さんこんにちは。タイカーホー。台湾ダーの発火語フレーズのコーナーです。発火語は台湾総人口の 10% から 18% を占めるハッカの人たちの言葉です。電車のアナウンスでも流れるので、皆さん聞いたことがあるのではないでしょうか。各位旅客、台北站到へっていうあれですね。ちなみに台湾発火語は大きく分けると5種類の方言があり、そのうち試験と開陸が2大方言とされています。このコーナーではインフォーマントの都合上、主に試験の病律方言を取り上げます。さて、今日は一番大切な基本の挨拶3つです。では早速行ってみましょう。ほもほも暗示せ暗示せ排せ排せこんにちは。ほもは、あなたという意味の二人称。男女の別がありません。いつでも使えるので便利ですね。ほもぜひ覚えてみてください。ありがとう。暗示せ美濃などの南試験方言では、感謝や、多謝ということもあります。ちなみに、開陸方言では、専門にという表現もよく使われます。ありがとうだけでこんなにたくさん表現があるなんて素敵ですね。パイセー、すみません。台湾語のパイセーに似た音なので覚えやすいですね。ただ、発火語の P は有機音、B は無機音を表します。タイギーとは綴り方が違うので注意してください。それでは次回もお楽しみに。感謝收看，下拜见。